ここは本当に大丈夫？安心しろ。俺の調べによればこの時間だと誰もここに来たりしねえよ。思う存分練習するといいぞ。バカ犬、あんたの目は節穴。あそこをよく見なさい。あれ、本当だ。女の子が一人だけで。こっち向いたぞ。あれ、もしかして溺れてるんじゃないか。早く助けないと。おい、大丈夫か。鼻血が。鼻血。まさか、さっきどこかにぶつけたか。うん、大丈夫。すぐ収まるから。ねえ、あんた名前は？イリア、カナ。泳げないのに、なんで一人でプールに来たの？泳げる。教わったから。そう言われてもね。本当は私と一緒で、まだ完全には習得していないんじゃない？私も泳ぎの練習のためにここに来たの。もしよかったら、一緒にどう？どっちが先に泳げるようになるか、勝負よ！